皆さんこんにちは。ハリウッドで俳優にチャレンジしている大志です。今回の Vlog はなんと玉木大志の年収を公開しちゃいます。イエーイぶっちゃけ大志って俳優でいくら稼いでるのかってみんな気になってたと思うんですよ。なので今回は特別にみんなに内緒で僕の俳優の年収を公開しようと思います。これが僕のリアルです。僕がハリウッドで実際にいくら稼いでるのかは動画の後半で話しますので、よかったら最後までぜひ見てください。それでは早速行ってみましょう。おはようございます。いつも通り朝ごはんのプロテインシェイクを作ります。最近はね、プロテインシェイクにヨーグルトを入れて腸活です。腸が元気になれば体も心も元気になるって聞いたんで、腸活頑張りたいと思います。ごくごくっと。朝のプロテインは相変わらずうまいです。さて、朝から僕が向かった場所はですね、コインデルーです。最近ロサンゼルスも寒くなってきたんで、室内の席があるこのカフェ結構対応してます。くぅ、朝のカフェインはしみるぜ。そしてアンパン、ロサンゼルスのね、菓子パン俺あんまり好きじゃないんだけど、ここのアンパンは美味しいです。エネルギーチャージしたらいつものやることを書き出ししちゃいます。年なのか最近物覚えが悪いです。紙かメモに書かないとすぐ忘れちゃいますね。そしてアクティングクラスのシーンの勉強です。なんだかんだマスタークラスに通い始めて1年が経ちました。次はコリアンスーパーに来ました。お、サーモンの刺身が売ってました。$17.99、日本円で2600円です。えぐい。僕は寿司と刺身は絶対アメリカでは買いません。はい、続いて卵ですね。最後に羊羹です。やっぱドーナツよりはちょっとやっぱ健康的かなって思って羊羹を食べるようにしてます。ちっちゃいあがきやってます。はい、そして家に帰る前にガソリン入れちゃいます。コロナの時よりはね、だいぶ値段が落ち着いたからかなり助かってます。日本は今ガソリン高いみたいだね。なんとか生き残っていこうぜみんな。そして家に帰ろうと思ったんだけど、お腹空いちゃって今から料理するのすごいだるいなって思ったので、タイフードのレストランに来ました。ここね、何回か来たことあるんだけど、すっごく美味しいです。ただ一人で店内で食う勇気はないので持ち帰りにします。フライドチキンサンドイッチをゲットしました。このパパイヤが入っているチキンサンドイッチがうまいんですよ。それではいただきます。マジでうまい最高ですね。なんかロサンゼルスのいいところはいろんな国の料理が身近に食えるのがすごくいいね。というわけでサンドイッチ美味しかったです。おやすみなさい。はい、おはようございます。火曜日ですね。いつもの朝シャンをして長い髪を乾かしていきます。いつも使っているヘアオイルがこちらです。このアロガンオイル、髪につけないとね、髪が結構傷んできてもうすぐ絡まっちゃうんで、基本的にいつもこのオイルをつけてます。ちなみにおすすめのヘアオイルとかあったら教えてください。身支度が終わってベッドメイキングをしたらお出かけです。今日はですね、気分を変えてグレンデールにある図書館に来てみました。英語の本がいっぱいですね。そしていつも通りやることを書き出ししたら編集をやっちゃいます。オラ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 、久々にやりましたそして出ました、こちらの中学英文法。ただいま3週目に突入しています。ゆるーく英語の勉強もやっていこうと思います。やる気が出ないときはサクッと終わらせます。そしてアメリカでは珍しい本屋さんに来ました。アメリカってね、日本と比べて全然本屋さんないんだよね。みんなネットで買ってるのかな。僕も久々に本屋さんに来ました。店内はこんな感じです。でね、適当に物色してたらなんと漫画コーナーがありました。すごいよね。日本の漫画はアメリカでも人気みたいですね。せっかくなので記念に一冊買うことにしました。みんなワンパンチマンって知ってる？この漫画俺好きでね、ネットでたまに読んでます。今回は英語版をゲットしました。気分転換が終わってキャピタルワンのカフェに来ました。ここでチャイラテを頼んで一息つこうとしたらむちゃ暑かったですこういう時あるよね。はい、仕方ないですね。そして一息ついたらアクティングクラスの勉強です。続いてやってきたのは LA フィットネスです。できるだけね、ジムに来て筋トレしてテストステロンを上げていこうと思ってます。ジムで運動するとやっぱスッキリするんで、できるだけ毎日来ようと思ってます。でもね、頑張りすぎるとすぐ疲れちゃうんで、ゆるーくやってます。またね、前みたいにがっつりやりたい気持ちを抑えるのがねちょっと大変ですけど、ちょっとずつ筋トレも再開しております。はい、そしたらウォーキングで汗を流したら家に帰宅です。帰ってきました。そしてね、今日のご飯はスパイシーチキン丼を作ってみました。美味しそうじゃない？
ちなみに隣のごぼうは茹でただけです。はい。それじゃあいただきます。うん、美味しいっすね。鶏の胸肉だけ食べて我慢するんじゃなくて、たまには好きなものを食べるのも大事ですね。はい、ご飯を食べ終わって歯磨きをしたら、寝る前にちょっとこのワンパンチマンを読みたいと思います。はい、英語だからすぐ眠くなりそうな気がする。というわけで火曜日はこんな感じです。おやすみなさい。はい、おはようございます。水曜日ですね。たまに溜まった大きなゴミ袋を捨てて、いつもの公園で散歩です。日差しが気持ちいいよね。というわけでサンチーも打って精神統一します。今日はね、朝から元気があったので懸垂もやっちゃいます。オラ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 。はい、そして朝シャンです。朝は時間がない時はね、髪を濡らさずにシャワーだけサッと浴びちゃいます。朝から Vlog のナレーションの録音やっちゃいます。やっとみんなにね、僕の元気な声を届けられます。はい、録音が終わったらまた溜まりまくった段ボールを捨てます。このブルーのボックスがね、リサイクルのやつなんだけど、どれもいっぱいだね。はい、ちゃんとゴミを捨てることができました。で、次の場所に向かおうとしたら、あ、気づいちゃいました。これね、なんか外れてるね。はい、というわけで早速いつものリペアショップへ向かいました。あのね、カバーが外れちゃったみたいなので、もうその部分を取り外してもらうことにしました。はい、というわけでコインデリューに到着しました。今日はね、そんなに寒くなかったので、コールドブリューとあんこバターソブレを買っちゃいました。そしてこいつをいただきます。うん、まあまあだね。はい、パンはね、日本の方がうまいっすね。気を取り直していつもの書き出しやっちゃいます。メールと LINE をチェックしたらやっちゃいます。中学英文法、だいぶね休んでたんで、今ね英語勉強のモチベーションが高いです。オラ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 。勉強が一段落したんで、今日はこんなもんですかね。家に帰ります。はい、家に帰ってきました。お腹が空いたので昼ご飯を準備しようと思います。この前コリアンスーパーで買ったこのマリネビーフを使っちゃいます。お肉を適当なサイズにカットして焼きます。おお。びっくりしたね。こういう時もあるんで、みんな料理するときは気をつけてね。完成です。今日はね、すげえヘルシーな感じすんね。うん、美味しいですね。あのね、最近ね、物価がえぐいぐらい高くなってるんで、できる範囲で自炊を心がけてます。お腹もいっぱいになったところで、次に向かったのはアクティングクラスです。今日はね、見学だけだったので楽でした。クラスが終わって帰ってきました。ちょっと疲れたのでちゃっちゃと寝ようと思います。はい、おはようございます。木曜日ですね。いつもの朝散歩をしてサンチンで精神統一です。10回だけ腹筋やってます。はい、準備ができたら出発です。着きました。オルガニコカフェですね。今日も天気がいいのでコールドブリューです。ん、美味しそうだぜ。この一口で目が覚めます。朝のやることを書き出ししたら、メールの返信やっちゃいます。オラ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 。はい、そして中学校英文法ですね。3週目なんですけど、まだ間違うとこ多いです。はい、でもちょっとずつ進めていこうと思います。英語の勉強が終わってやってきたのが縦の稽古です。去年からちょっとお休みしてたんですけど、縦の稽古も再開します。体がなまってるので入念なアップをします。素振りでウォーミングアップをしたら練習です。今日はね、いつもと違って切られる練習もやります。これがね、結構難しいんよ。切られるのが上手い人は縦の技術も上手いですね。ただ切られる練習しすぎると首とか結構痛くなっちゃうので、皆さん気をつけてください。まあ、関係ないか。はい。そして次にやってきたのが LA フィットネスです。久しぶりに動いたので結構疲れましたね。すっきりしました。そして家に帰ってきました。というわけでね、そろそろ皆さん僕の年収の話が気になってきた頃かなと思うので、そろそろ年収の話でもしようかな。みんな待ってたでしょ。はい、ズバリ言っちゃいたいと思います。ちなみにこれは僕が俳優とかモデルだけで稼いだ年収です。だいたい僕が俳優とモデルだけで稼いでる年収は約3万ドルです。どう？思ってたより多い？少ない？どうなんだろうね。ちょっとね、他に比べる人がいないので、いいのか悪いのかいまいち分かんないですね。年によって少ない時もあれば多い時もあるんですけど、最近はだいたいこれぐらい稼いでます。はい、一応ね、めちゃくちゃ節約すれば俳優とモデルだけで稼いだお金で食えるんだけど、そしたらね、鬼貧乏することになるので、アルバイトもまだ続けてます。トータルの年収ではないんですけど、俳優とモデルだけで稼いだ年収はこんな感じです。ただですね、皆さんに伝えたいことがもう一つあるんですよ。去年
ハリウッドはライターズストライキとアクターズストライキがあり、ほとんど、いやもう全くっていうほど仕事はありませんでした。はい。そしてですね、僕自身うつになってしまったので、まあ、半年ほど療養してたんですね。だから去年の年収はむちゃくちゃ低いです。はい。もう生活できないレベルですね。なので36歳、玉木大使はですね、貯金を全て使い果たしました。はい。ゼロです。はい。マジでやばいですね。貯金が完全になくなった方がメンタルは安定するんだなって思いました。っていうのもね、どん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 貯金が減っていく時の方がもう絶望感があるというか、やばいやばいみたいな感じで、もう精神的にもかなりやばかったですね。でもね、もうなくなっちゃえばもう腹が据わるというか、まあ死んでないし、まあなんとかなるっしょって気楽に考えてます。はい。なので今は前よりもバイトを増やして、まずは生活のライフラインを立て直し中ですね。一時期はどうなるかと思ったんですけども、大使なんとか生きております。はい。というわけで金曜日ですね、やってきたのがシルバーレイクラーメンです。美味しそうだぜ。朝から何も食べてないので、もうかなり腹ペコですね。まずはスープからいただきます。ふーふーが長い。すいませんね、猫舌なんで。はい。ちゃんと出汁が効いてて美味しいですね。チャーシューもいただいちゃいます。最高です。 LA でもラーメンが食べれるのは本当嬉しい。まあめちゃくちゃ高いけど、でもその価値はあるねって思います。お腹もいっぱいになったとこで仕事再開します。ただね、ちょっと今日頑張りすぎちゃったみたいですね。疲れちゃいました。最近の僕の課題は、こう無理しない、頑張りすぎないですね。もう去年うつになったので、自分を追い詰めちゃう癖をなんとかしないとなって思ってから休むことが僕の課題ですね。はい。というわけで今回の僕の Vlog は以上です。僕の年収を聞いてみて皆さんどう思いましたか？高かった？少なかった？よかったらコメントで教えてください。そして玉木大使メンバーシップを始めましたので、毎週金曜日日本時間23時から24時まで1時間メンバーシップ限定で YouTube ライブをしております。よかったらぜひ参加してみてください。そしてチャンネル登録といいねもぜひぜひお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。